何これ。何これ。笑ってるお母さんの。何これ。おはよう、父ちゃん。おはよう。何これ。どうしたのこれ。買ってきた。誰が。ココロッチ。なんで。父ちゃん怒ってたの。面白すぎる。そんな聞きたいよ。何これ。誰がやったのこれ。ほら、ばあちゃんが言ってるから起きな。誰がやったのこれ。だから帯がちだ。こんなことだって写真だってさこれ。だから父ちゃんがね。起きはすげえな。わかんないふざけんな、びっくりした。びっくりしびっくりした、本当電話かかってきたなと思って。起きなり。起きなり。起きなさい。いい？なんだよこれ。どうしたのこれ。びっくりした。父ちゃんが言ったら起きないからさ。あ、ピタリ。父ちゃん、行こう。遅くなりますよ。行こうよ。これ誰？ふわっちょだよこ隣。れ。俺だよ。父ちゃん、行こうよ。朝だぞ。いるか。父ちゃん、遅れるもう9時。父ちゃん遅れるよ。9時になっちゃうよ。何これ、なんだろうこ最高だな。でもいいじゃん、お母さんいつもいるみたいで。ね。でもこの起こし方。すごいますよ。早く起きて。何かの。起きて。ばあちゃんがいるから。そうそう。いい目覚めだじゃん。何これ。いや。そんなわけねえじゃんねえなこんな。絶対仙台しかいねえよこんなことやんな。起きよ。してよ。ダメ。ばあちゃんが起こしてくれたんだから起きてよ。起きて。起きなさいよ。何やってんのお前。もう起きなさいよ。何やってんだお前。もう起きなさいよ。でも母ちゃんとまさしくんが喧嘩してた。もう9時なんだから。何やってんのお前。もう起きなさいよ。何やってんのお前。夜が寝てたから、そっちリビングで。ああいうの俺も起きなさい。私は
でもね、何やってんだよ。もうお客さんよ。でこれはね言っていい？今起きたばっかり。大体してない。何やってんの。日曜日かな。今起きたばっか何やってんの。り。これで、そう。俺の家だろ。いろいろやってます。エスターだね。どこで。リビング。リビングで寝たの俺だよ。そうなんだよね。いつ来たの。何やってんの。何やってんの。もうよ。何やってんの。もめんじゃねえよよってああおかしい。よかった大成功。なんかおかしいと思ったんだよ。なんでです。何やってんの。そうですよ。俺の部屋入んないみたいな。俺の部屋ですよみたいな。何やってんだよ。なんかじゃあおかしいと思ったんだよ。いつ？じゃあなんかそわそわしてるから。あさっきだな。どこにいたの。ずっとここにいました。もうダメでいいか。